どうも皆さんこんにちは。ほのぼのゆっくりです。急なんですけど皆さんスタバとかって行きますか？スタバがどうしたんですか？ほらスタバってよくノートパソコンとかで作業している人がいるじゃないですか。僕もその姿に憧れてですね、そのまま勢いでジャンクのノートパソコンを買ってしまったわけですよ。で、今回はそのジャンクノートパソコンを紹介すると？そうだよ。ということで早速紹介していきましょう。ということで今回紹介するノート PC はこちらになります。スペックは画像の通りで IVO の 6200U を搭載し、しかも動作確認 OK という結構いい代物です。最初からメモリや HDD がついているのもいいポイントですね。ただしここの ODD 不良とライン抜けが少し気になりますね。 ODD って何ですか？ ODD は光学ディスクドライブのことで、これがないと Windows のインスコとか困るんですよね。まあ最悪 USB 使えばいいんですけどね。あと言い忘れてたんですが、このパソコンオースのショップインバースさんで購入したんですが、行った時ショップインバースさんでセールをやってて、なんと5500円以上のパソコンが3000円引き、3300円以上のパソコンが1000円引きというものでした。そしてジャンク PC と AC アダプターを一緒に購入すると AC アダプターが550円引きというセールも言っていました。もちろんこの PC もそのセールに適用されるので、パソコンと AC アダプターで本来6600円のところ3050円、 PC 単体だと2500円という破格の値段で購入することができました。いくらなんでも安すぎ変化それですか。この後わかるんですが、まだこの PC には闇が隠されているんですよね。まあその話は一旦置いておいて、次はこの PC のコンディションを確認してみましょう。ということでコンディションの確認を言っていくんですが、外装にちょくちょく傷はありますが、そんな目立った大きな傷はないんですよね。裏もそんな目立った傷はありません。あ、そういえばこの PC のインターフェースなんですが、右側面にはイヤホンジャック、USB 3.0、HDMI、VGA があり、左側面には電源端子、LAN、USB 3.0、DVD ドライブがついてますね。まあ、UPR 値からしたら十分な拡張性ですね。ということで話を戻してと、今回他に買ったのは AC アダプターと Windows インスコ用の SSD です。AC アダプターは東芝の純正のやつで、先ほど言った通り割引が適用されるので550円購入しました。そしてきちんとメガネケーブルもついてきました。ありがたい。そして SSD についてですが、こちらはショップインバースで購入したものではなく、他の店舗で購入したものになります。 240GB で1400円と、こちらもだいぶ破格なお値段になっています。まあ見るからに中華製ですがね。そしてキーボードもあまりテカリがなくいい感じです。よし、あとは動作確認するのみなので、動作確認していきましょう。あれ、全然画面つかないじゃないですか。念のためもう一回押してみます。来ましたね。よかったです。でも結構ライン抜け黒い画面だと気になりますね。まあとりあえず BIOS 入ってみましょう。 CPU もメモリもしっかり認識してますね。ちょっと待って待って、これよく見て、これなんかありますか？これ SSD って書かれてね。え、マジやん。本当に SSD がくっついてるとしたら、それだけで元取れますよ。ということでそんな期待を胸に込めて分解していきます。いや本当に入ってたら儲けもんですよこりゃ。でも前回のグラボもラッキージャンクだったし、今回をその系統だといいな。あれ待って、しかもこれメモリシングルじゃん。性能としてはシングルは微妙になるけど、増設するってなった時にメモリをもう1本つけるだけだから、コストが抑えられるんだよね。てっきり 4GB×2 だと思ってたので、これもラッキーです。やった。ということで裏蓋を外す準備ができたので、外していきましょう。ワクワクの瞬間です。出た出た出た、ガチで SSD 入ってた。やばいってこれマジで。2500円でこれでしょ、おえすぎるって。ということでマジでクルーシャルの 500GB SSD が入ってました。こちらなんと AMAZON で5000円で販売されてます。
本当にラッキージャンプでした。ということで、このパソコンの闇ご紹介したところで、このパソコンを使えるようにしていこうと思います。とりあえずまずは Win10 をインストールしていきます。 ODD 不良なので外付けのドライブからインスコしてます。ということで、何の問題もなくインスコが進んで、インスコ完了しました。ちなみにインスコ完了した画面は取り忘れました。何してんねん。ちなみにさっきのクルーシャル SSD ですが、メイン PC の SSD の残り容量が 17GB なのと、先ほど紹介した1400円 SSD がもったいないなと思って、メインにクルーシャル SSD、 このノートに1400円中華 SSD を取り付けました。それでインスコのことなんですが、実はアップ主ずっとノートに Windows 11を入れたいと思っていたので、 Windows 11非対応 PC ですが、無理やりインスコしていこうと思います。とりあえず無理やりインストールする方法、ネットにたくさん出回っているので、やりたい方は調べてみてください。とりあえず認証邪魔するファイルを消して、認証通ったので同意するをクリックして、インスコを進めていきます。その後も順調にインスコが続いていって、無事 Windows 11をインストールすることができました。さて、では次にお待ちかね性能チェックの方をやっていこうと思います。まずは起動までの速さチェックを言っていこうと思います。一応ストップウォッチも出しておきますね。はい、起動しました。結果は24秒ほど。まあ全然文句ないですね。次にブラウジングの性能を見てみましょう。使うブラウザはもちろん EDGE で、ちょっくらは YOUTUBE を見てみます。 WIFI は無線を使っているのですが、結構読み込むの早いですね。しかもフル HD でフルスクリーンにしても、コマ落ちなども見られず快適に動作しています。他に Amazon などのショッピングサイトにもアクセスしてみましたが、読み込み速度も不満がなく、ネットするだけなら全然使えそうです。最後にシネベンチを回していきます。ちなみに R23 でこの動画は20倍速で再生しています。しかし長いので割愛。ということで結果は 1548pt でした。比較対象とすると、インテルセレロン G6900 やインテルコア i5-2400 と同じくらいの性能のようですね。まあこんなもんでしょう。あとバッテリーの持ちについてなんですが、1時間ほどなら持つようですね。ジャンク品にしては上出来なのだ。あと言い忘れてたんですが、このパソコン実は液晶がフル HD で、そこも嬉しいポイントですね。ということで今回の動画はいかがだったでしょうか。いやーにしても本当に今回はラッキージャンクでした。性能チェックを見る限りでも全然使えそうなので、これからは主のメインノートとして活躍していってもらえます。ぶっちゃけあの画面のライン抜けも主の感覚ではあまり気になりませんしね。ということで、オースにはたくさんのラッキージャンクが潜んでいますので、ぜひ立ち寄ってみてください。ということで、このチャンネルではパソコン関係の動画を投稿していますので、他の動画も見とけ見とけよ。ということで、ご視聴ありがとうございました。